ろしく。よろしく。あ、いでたくさんおはようございます。よろしく。彼はみんなからいでたくと呼ばれている。なぜならどう考えてもキムタクを意識しているからだ。本人はそれを決して認めようとしないが、いでたくと呼ばれることにはまんざらでもないようだ。飯田さん、今日なんですけど、スタッフ一人欠勤が出ちゃって申し訳ないんですけど、受け持ち増やしてもいいですか？好きにやっちゃってありがとうございます。午前中入院2人なんですけど大丈夫ですか？メイビー。ありがとうございます。いや、今日も忙しくなりますね。ただでさえ人手不足なのにさらに欠勤って。しょうがねえだろ、そんなこと言ったって。忙しいから忙しいんだよ。まあそうですけど。あ、じゃあ今日残業なく終われたらラーメン連れてってくださいよ。また前も連れてったじゃん。いいじゃないですか。じゃあ看護理論家の名前11人やから連れてってやるよ。え、そんなの無理ですよ。ほら、いいから仕事すんぞ。おはようございます。今日担当するキム、井出です。よろしく。お、井出さん、おはようございます。体調どうですか？体調ですか？そうですね。ぶっちゃけ一緒。あ、そうですね。少しずつ良くなってきていますね。ぶっちゃけ傷の方はどうですか？傷ですか？傷はやっぱり痛いですね。なんか日に日に痛くなってる気がするんですけど、この痛みは良くなるんですかね。痛いっすよ。ぶっちゃけ痛いもん痛いっすよ。やっぱりすぐは良くならないですよね。なんだけど、もう痛い時は、なんですか、無理です。言ってほしい。で、まあ、そういう時は、俺らがなります。そうですか。頼りになります。困った時は、いつでも呼んでください。俺らがいるんで。じゃあ、新庄さん、あとで渋いソニーの解除お願いしてもいいですか？え、俺？いや、他に人いるでしょ。いや、新庄さんがいいんですよ。他の先輩怖くて頼めないんです。いや、俺だって忙しいんだからさ。いいじゃないですか。そう言って前もお願いしてきたじゃん。いや、そこなんとかお願いしますよ。いや、やめてよ。お願いします。俺じゃダメよ。なん？俺じゃダメよ。じゃあお願いします。よかったね。新田さん、ダブルチェックお願いしたいんですけど、今いいですか？あ、ごめん、今から検査出し行かないといけなくてさ。そうですか。ごめん。津田さん、はい、ダブルチェックお願いします。あ、ごめん、他の人にお願いして。はい。あ、スッサ君、ダブルチェックする。ダブルチェックしましょうか。え、いでたくさん今時間あるんですか？いでたくさんは人がいいよね。そうですか。点滴は混濁してないし、患者さんは落ち着いてるし、いでたくさんは人がいい。なんだそれ。そういう感じがするってことですよ。未来永劫、人がいい。褒められてるように思えないですけど。いでたくさんみたいな人とずっと一緒に仕事ができたら、
それはそれで幸せなんだろうな。それはそれでって何？なんだろう。ねえ。ん？ダブルチェックしようか。いいよ。回れ回れメリーゴーラン、もう決して止まらないように。伊沢さんと新庄君、休憩ますから。もう休憩入っちゃって。あ、この記録だけ書いたら入ります。うん。なんだ。レタカさん、何やってるんですか。もう休憩入りますよ。先入ってます。ちょっと待てよ。何や。新庄です。じゃあ、乾杯するんで集まってください。おい、おい。最近さ、おむつもひどくない。私もそれ思います。今朝朝一で患者さんのところに行ったら、もうすでに漏れてました。あ、僕もです。夜勤も最後ちゃんと確認してほしいよね。本当にそうですね。てか、おむつパッドって意味あります？何回おむつパッドって言っても絶対漏れちゃうんですけど、僕にはおむつパッドが意味があるものと思えないんですけど。確かにそうですね。だって本当に意味ありますか？井出拓さんもそう思いませんか？だからそういうことを言い出したら、おむつパッドのところに何一つ意味をなさなくなる。効果をするだろう。人間の言うことじゃないだろう。看護師である意味がない。じゃあ解散ね。はい。あ、てか最近入院してきた村瀬さん、受け持ったことあります？いや、ないけど。なんで？看護師に対する態度ひどいんですよ。医者にはすごいペコペコするくせに、看護師には言いたい放題。ああ、いるよね、そういう患者さん。患者さんの対応変えるわけじゃないけどさ、私たちもさすがに人間だから、ちょっと対応したくなくなるよね。本当そうですよ。井出拓さんもそう思いませんか？不法は決まり。嫌いじゃん。え？不法は決まりぬはさすがに失礼なんじゃ。我人にあらず。青木さん、リハビリの時間ですよ。ああ、もうそんな時間か。今日はちゃんと歩けるかな。手術してから前のように歩けなくなっちゃったし、久しぶりに外の景色が見たいな。大丈夫ですよ。青木さんはもうそれだけの筋力があると思いますし、それに僕がついてますから。それは心強いです。あ、やっぱダメだ。ちょっと恥ずかしいです。大丈夫ですよ。いつもトレーニングで70キロぐらい持ってますから。そんな体重ないです。いきますよ。意外と臆病ですね。別に。綺麗でしょ。うん、うん、よかった。みんなにもこういうことしてあげるんですか？みんなじゃねえよ。本当かな？70キロ未満限定。もう降ります。ちょっと危ない。動くな。危ない。すいません。大丈夫。
今のは俺が転んだだけだからインシデントではないですよね。ねえ、今時間？まだちょっと記録が残ってるんですけど。マサ、一緒に息子を待ってほしいね。僕ですか？どうせ僕なら断らないと思って言ってるでしょ。俺とおむつ交換できるつもりね。世界中のどこ探してもきっと。すしたいよ。OK だったら、おむつ交換と一緒に大変かも回ろうよ。そういうこと、みんなに言うんですか？なきにしよう。じゃあ、俺のプライドをかけてしまうの。お前だけ。いいですよ。メイ。ラストビー。定時で終わりましたね。それは協力し合ってみんなが頑張ったからでしょ。確かに今日はいい雰囲気で仕事できましたね。なんか井出拓さんがいる人いつもこんな感じなんですよね。なんか井出拓さん頼りになりません。俺？いや、いつも何もやってないって。井出拓さんほんと仕事が早いし。あ、なんかコツとかでもあるんですか？何もないって。ねえ、ここ見、ボキ、なんかある？ない？何もない。じゃあ帰りますか。そうですね。お疲れ。井出拓さん、今日残業なかったらラーメン連れてってくれる約束じゃないですか。ラーメン？ああ、でもあれ、看護旅行の名前11に入れたから。フローレンス・ナイチンゲール、アーネスティン・ウィーデンバック、バージニア・ヘンダーソン、もう変な名前ばっかり。ヒルデガード・ペプロ、ナンシー・ローパー、アイダ・ジェ・オーランド、マーサイ・ロジャース、ドロセア・オレム、マーガレット・ニューマン、ジョイス・トラベルに。はい、リーチ。アブラハム・マズロー。僕らも連れてってくださいよ。あー、お腹すいた。二人だけで抜けがけなんてずるいですよ。行くぞ。